芥川龍之介。美声は橋の下に佇んで、さっきから女の来るのを待っている。見上げると高い石の狂乱にはツタカズラが半ば這いかかって、時々その間を通り過ぎる往来の人の白衣の裾が鮮やかな入り日に照らされながら悠々と風に吹かれていくが、女はいまだに来ない。美声はそっと口笛を鳴らしながら気軽く橋の下の巣を見渡した。橋の下の高低の巣は二坪ばかりの広さを余してすぐに水と続いている。水際の足の間には大方カニの住みかであろういくつも丸い穴があって、そこへ波が当たるたびにたぶりというかすかな音が聞こえたが、女はいまだに来ない。美声はやや待ち遠しそうに水際まで帆を移して、船一艘通らない静かな川筋を眺め回した。川筋には青い足が隙間もなくひしひしと生えているのみならず、その足の間にはところどころに川柳がこんもりと丸く湿っている。だからその間を縫う水の表も川幅の割には広く見えない。ただ帯ほどの澄んだ水がキララのような雲の影をたった一つ滅起しながらひっそりと足の中にうねっているが、女はいまだに来ない。美声は水際から頬をめぐらせて、今度は広くもない巣の上をあちらこちらと歩きながらおもむろに母食を加えていく。あたりの静かさに耳を傾けた。橋の上にはしばらくの間後人の後を立ったのであろう。靴の音も蹄の音も、あるいはまた車の音も、そこからはもう聞こえてこない。風の音、足の音、水の音、それからどこかでけたたましくアオサギの鳴く声がしたと思って立ち止まると、いつか潮が差し出したと見えて高低を洗う水の色がさっきよりは間近に光っているが、女はいまだに来ない。美声は険しく眉を潜めながら橋の下の薄暗い巣をいよいよ足早に歩き始めた。そのうちに川の水は一寸ずつ一尺ずつ次第に巣の上へ上ってくる。同時にまた川から立ち上る藻の匂いや水の匂いも冷たく肌にまつわりだした。見上げるともう橋の上には鮮やかな入り日の光が消えて、ただ石の狂乱ばかりがほのかに青んだ暮れ方の空を黒黒とまさしく切り抜いているが、女はいまだに来ない。美声はとうとう立ちすくんだ。川の水はもう靴を濡らしながら鋼鉄よりも冷ややかな光をたたえて、まんまんと橋の下に広がっている。すると膝も腹も胸もおそらくは渓谷を出ないうちにこの黒白な満潮の水に隠されてしまうのに相違あるまい。いや、そういううちにも水かさはますます高くなって、今ではとうとう両端さえも川
川波の下に押してしまった。が、女はいまだに来ない。美声は水の中に立ったまま、まだ一縷の望みを頼りに何度も橋の空へ目をやった。腹を浸した水の上にはとうに荘厳たる馬食が立ち込めて、おちこちに茂った葦や柳も寂しい外れの音ばかりをぼんやりしたもやの中から送ってくる。と美声の鼻をかすめて、鈴木らしい魚が一匹ひらりと白い腹をひるがえした。その魚の踊った空にもまばらながらもう星の光が見えて、ツタカズラの絡んだ狂乱の形さえいち早い宵闇の中にまみれている。が、女はいまだに来ない。夜半、月の光が一線の葦と柳とにあふれた時、川の水と微風とは静かにささやき交わしながら、橋の下の美声の死骸を優しく海の方へ運んでいった。が、美声の魂は寂しい天真の月の光に思い焦がれたせいかもしれない、密かに死骸を抜け出すと、ほのかに明るんだ空の方へ。まるで水の匂いや物匂いが音もなく川から立ち上るように、うらうらと高く上ってしまった。それから幾千年かを隔てた後、この魂は無数の流転を経にして、また生を人間に託さなければならなくなった。それがこういう私に宿っている魂なのである。だから私は現代に生まれはしたが、何一つ意味のある仕事ができない。昼も夜も漫然と夢見がちな生活を送りながら、ただ何か来たるべき不可思議なものばかりを待っている。ちょうどあの美声が白牡の橋の下で永久に来ない恋人をいつまでも待ち暮らしたように。